横浜バニラ。横浜バニラホットメルティーラテ。華やかさが特徴のカカオ 61% のフランス産オーガニックショコラの中に、低殺菌牛乳と高純度生クリーム、マスカルポーネで作った濃厚なホットクリームミルクを少しずつ流し込めば、艶やかで口どけ滑らかなガナッシュが完成。ホットクリームミルクをさらに注ぎ込み、マーブル模様ができたら、選び抜いた7種のパウダーを調合した横浜バニラオリジナルウィンタースパイスを混ぜ合わせ、冬だけのオリジナルカップに注ぎます。その上に天然ブルボンバニラエキス香るふわふわのホイップクリームをたっぷりのせて、仕上げに横浜バニラオリジナルウィンタースパイスをさらに振りかけたら出来上がり。口に含めばあなたの冬がパッと華やぐ。冬季限定横浜バニラホットメルティーラテ。